こんにちは。札幌市内、札幌市近郊で宅配ボックスの新設、集合ポストの修理や交換なら、ぜひ成田工務店までお問い合わせください。私が、現場調査から工事まで全て対応しますので、わからないことがあれば何でも聞いてください。ナスタさんの、プチタクシリーズですね。メールボックスも、同じ色で取り扱いしていますので、集合ポストの交換と合わせて、宅配ボックスの設置していないところはいかがでしょうか。ご連絡お待ちしております。概要欄と説明欄に連絡先載っています。ご覧いただきありがとうございました。次回の放送まで See you next time。ナイコ TV